日常演舞の食歌日記にようこそ。さて本日の演目はこちら。それでは演舞開演。こちら地元のスーパーで買ったもっちり食赤飯と鶏五目の2種のおこわ弁当を食べたいと思います。おこわかなるな。通常のご飯とはまた違ったもっちりとした食感が美味しいんですよね。これさてさてさてどんな味になってるのか。他にも結構いろんな具材、具材じゃないわ、おかず入ってますし、いろいろ一つで楽しめる美味しいお弁当になっていそうです。さてさて、ではまず野菜からというわけで、はい、いただきます。ごちそうさまでした。今食べた2種のおこわ弁当はおこわのもっちりとしたもち米の食感がやはりただのご飯とは違う味わい深さを出していて美味しかったです。あ、もうこう赤飯の小豆はいわゆるあんことじゃなくて甘くないので豆の食感味わいを直接ダイレクトに楽しめるんです。ただ反面もうちょっと甘さあってもいいかなと思ってしまう自分もいて、ちょっと複雑なんですよね赤飯の好みに対する自分の好みは。それ以外のおかずもどれもそこ美味しかったのですが、飛び抜けてこれが美味しいというのはまあスーパーのお弁当というのもあってかなかったですね。なので無難にまとまってるんですけど、どこか物足りなさもあるそういったお弁当でした。なのでおこわだけでかのもっちりとした食感を楽しんで、あとのおかずはまあそのサポート役かなという感覚で食べるのが一番いいと思います。なので今日食べた2種のおこわ弁当はやはりおこわ自体味が結構強めだったので、どちらもじゃないわ、4点とさせていただきます。競ってるわけじゃないわ。とい ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただける、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演。本日の演目はお楽しみいただけましたか？チャンネル登録、コメント、高評価していただけますと嬉しいです。ではまた明日の演目でお会いしましょう。それではさようなら。